真打ち登場。またこの流れかよ。いやよな、そないに喧嘩腰で。今日はお三人さんにお知恵を拝借したいって思うてるのに。どういうことだ。次の曲なんですけど、一人足らんのですわ。僕とデュエットする子が。じゃあ歌わなきゃいいんじゃねえか。あれ、そないなこと言うてえの、十番隊長さん。あの曲やのに。それは問題だな。10、私なら準備万端。10番隊長、何や、愛する、どうして僕に相談してくれなかったんですか。僕なら完璧に歌います。夏の本番もずっと袖で見てましたし、松本さんの歌の練習にも付き合わされたんで自信あります。キラー、抜け駆けかってめえ。そうです、僕なんてまだほんのちょっとしか歌わせてもらってないんですよ。俺だって最初に歌ったっきりだ。僕は全然歌ってない。願いだめ。キラー、はい、私が歌う。僕どうせやったら女の子がええな。ルキアちゃん、僕と一緒に歌う？10、こうなったらみんなでじゃんけんをして決めたらどうだ。そうですね、無駄な争いはない方がええですもんね。ほな、そうしましょうか。やらせなしのガチンコ勝負。よっしゃ、よっしゃ。僕に勝ったら歌う権利獲得、愛子は負けですよ。準備はいいですか、皆さん。はい、ちょっと待ってくださいね。よし、いいですよ。最初はグー、じゃんけんぽい。よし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 。キラ、お前弱えな。一回も勝ってないよ。悪いな。いきますよ、最初はグー、じゃんけんぽい。最初はグー、じゃんけんほい。あああとはお二人さんで勝手にやってください。アイデン隊長、なんでそんなに嬉しそうじゃないんですか。もっと喜んでくださいよ。そうですよ、最初はグー、じゃいけんぽん。最初はグー、じゃいけんぽん。最初はグー、じゃいけんぽん。アイデン隊長、ほな今日のお相手は五番隊長さんということで。よろしくお願いします。五番隊長さん、きっかけのセリフをちゃんと言ってください。五番隊隊長、アイゼン宗介、歌わせていただきます。じゃじゃ降り雨に濡れながら、忍ぶ思いをたもとに隠す、あなたをまた石畳、落ちる雫の頭さよ。見えそうで見えない女心、見えそうで見えない男心、二人はまるでベンガラ星、
可愛いあの子はあかんたれ。ジャジャ降り雨に濡れながら、あふるる思い歌に読む。月もいざよ頬染めて、今日もまだ残る街人よ。見えそうで見えない女心、開けてはくれないか。気づいて私のこの心、毎度お気にほなさいなら、気づけよ俺のこの心。5番隊長さん、おおきに。